凍えるような浴室で高熱で苦しんでいた娘はびしょ濡れになって横たわっていた。近くにはバケツを持った夫の姿。何が起こったのかなんて考えるよりも私の体は動いていた。何をしているの？大げさなやつだ。さっさと治せ。夫の言葉に耳を疑ったが、娘の容体はそんなやりとりをしている間も徐々に悪化していたのだ。私の名前はマキ。パートタイマーで働く29歳の主婦だ。2歳年上で会社員の安幸とは結婚して5年目。幼稚園に通う3歳の娘、愛梨と3人で暮らしている。娘は少しマイペースなところがあり、成長や発達ものんびりとしているところがある。とは言っても、相談した保健師やかかりつけ医からも特に気にするような遅れではないだろうと言われているので、私としては成長を見守っていこうと思っている。しかし、夫は娘のマイペースさに焦りを感じているらしく、一人で気を揉んでいるようだ。その理由は、夫の姉の由美さんにも同じように3歳の息子がいること。娘よりも半年早く生まれた甥の幸輝くんは利発な男の子で、夫にしてみると娘も同じくらいに生まれたのにという思いが強いのだと思う。娘が捕まり立ちをしたと報告した私に、幸輝は1歳の誕生日には歩いていたのに、愛梨はまだ捕まり立ちをしている段階なのかと言ったり、娘が2歳を過ぎ、やっと2語分で話すようになったと喜んでいると、幸輝は1歳半にはパンちょうだいくらい言ってたぞ。女の子の方が話すのは早いと言われてるのに、本当に愛梨は何でも遅いな。と言って、何かと娘と幸輝くんを比べて落ち込んでしまう。普段からこんな調子なので、私には夫と2人で娘の成長を喜び合った記憶がない。娘の成長について義両親や由美さんが何かを言ってくるわけではないのに、と思っていた。娘の3歳の誕生会にお祝いに義両親が駆けつけてくれた時のことだ。夫はそんな祝いの席でも、幸輝に比べると愛梨は、と発言し、義両親にたしなめられたことがあった。愛梨は少しのんびり屋さんかもしれないけれど、すべてを幸輝と比べたりしなくても、絵本を覚えるのは愛梨の方が先だったのよ。本の内容を覚えたからなんだって言うんだ。マキが繰り返し読み聞かせをしているから覚えただけだろ。いやいや、私たちはその愛梨の記憶力をすごいと思っているぞ。はいはい。でも愛梨は運動神経も悪くてまだ三輪車にも乗れないし、また姉貴に自慢されるじゃないか。普通に幸輝のことを話しているだけで、由美が自慢したことなんてないでしょう。だとしても俺は姉貴にだけは絶対に負けたくないの。そう言い残すと、夫は家を出て行ってしまった。マキさん、あんな息子で申し訳ないね。いえ。安幸は幼い頃から私たちの親、安幸たちにとっては祖父母から男勝りな由美と比べられて育ってきたものでね。それが由美に対して劣等感を抱える原因になっているのかもしれん。あなたや愛梨には全く関係のないことで嫌な思いをさせてしまって、私たちから改めてあの子には話をするわ。ごめんなさいね。夫の由美さんに対する劣等感はもはや異常とも思えた。過去にそんな出来事があって、自分の劣等感を娘に反映してしまっているのだとしても、自分が嫌な思いをしてきたことと同じことを娘にするのはいかがなものか。私からも安幸さんには話してみますが、お父さんたちからもお話ししていただけるのならよろしくお願いいたします。その後も私は子供の成長には個人差があるので、比べることには全く意味がないことや、娘を尊重してほしいと繰り返し夫に話した。だが今度は育児書を買い込んできて、娘の荒探しを始めるようになってしまったのだ。この本に
3歳なら着替えも一人でできると書いてあるぞ。よく読んで。一人で着替えをできる子も出てくるよ。全員ができるなんて書いてないわ。こぼさずにご飯を食べられなきゃおかしいだろ。育児書に書いてあることはあくまでも目安よ。例えば3歳は自己主張も強いからお友達におもちゃを譲れないなんて書いてあるけど、愛梨はそんなことはないわ。そんなの愛梨が気が弱いだけの話だろ。だとしても目の前の愛梨のいいところを見ようともしないのは論外じゃないの？でも後期も幼稚園の子たちもできていることの方が多いぞ。またそれ？誰かと比べるのはやめてよ。感情的になっては良くないと思いながらも、こうして夫とは口論になってしまう。なるべく娘が寝てから冷静に話すようにしていたが、いつも堂々巡りになってしまうと声を荒げてしまうことも多かった。そんな状態の家庭環境と夫に責められる毎日を送っているせいか、娘は夫の姿を見るだけで泣き出したり、詰め噛みをするようになった。このまま夫と生活していたら娘のためにならない。指先から血を流すくらいに噛み続ける娘の姿を見て、私は娘を連れて実家に戻り、冷却期間を置くことにした。幼稚園帰りにすぐに帰宅しなくてはならないので、娘が友達と遊ぶ時間があまり取れなくなったことが申し訳なかったが、喧嘩ばかりの家で過ごすよりもいい。最初の1週間は早く戻ってこいと怒っていた夫も、日が経つにつれて様子が変わってきた。別居してから1ヶ月、夫から週末に話し合いたいと連絡が入った。話し合いの場に現れた夫は意気消沈しており、ずっとうなだれていた。悪かった。もう誰かと比べたり愛梨を責めたりもしない。戻ってきてほしい。そう言って土下座までして謝罪をしてきた夫の姿を見ても、私はまだ少し戸惑いもあった。そんなに人は変われるものなのだろうか。そんな思いが強かった。ママ、パパ、泣いてる。お家に帰ろう。この1ヶ月我慢してきたのは娘も同じだったのだろう。幼稚園の友人たちと遊びたいと必死に伝える姿を見て、私は自宅に戻ることにした。しかし自宅には戻ったものの、娘は相変わらず夫に怯えていた。何かするたびに夫の顔色を伺っているのがわかる。その上、一度始まってしまった娘の爪を噛む癖はなかなか治らず、娘が指を口元に持っていこうとするたびに声をかけて気を紛らわせるように働きかけるなど、私は娘のケアに気を取られるようになった。すると今度は私たちのそのやりとりに夫はイライラするようになってきたようだ。そんなある日、娘が熱を出し寝込んでしまった。発熱以外に食欲がないようでぐったりしていたので、病院を受診することにした。医師からは風邪だろうと言われ、熱が上がりきるまでは暖かくして様子を見ることになった。ただ少し熱が高めなので解熱剤に座薬を処方された。帰宅してからは医師に言われたように体を温めたり、部屋を加湿するなどしながら、脱水症状のサインがないかをこまめにチェックして過ごした。ママ、ここにいるわよ。娘の冷たい手を握ると、少し安心したようで再び眠りに落ちていった。夜になり、夫が帰宅してきた。愛梨が風邪をひいて熱があるの。今は寝ているから夕飯の準備をする間だけでも見ていてくれないかしら。はあ？俺に風邪がうつったらどうするんだよ。大人なら自衛できるでしょ。夕飯の支度ができるまででいいからそばにいてあげてよ。夫はぶつくさと何かを言いながらも娘の寝ている部屋に入っていった。1時間ほどが経ち、夕食の用意ができたので夫を呼びに行くと、夫は本当に見ているだけだったのか、雑誌をポイと投げ捨てた。やっと夕食の用意ができたのか。まったく
こっちは疲れて帰ってきてんのに、飯まで遅いと本当に嫌になるぜ。いつもと同じ時間には用意したでしょ。はいはい、そうですね。夫はめんどくさそうに言いながらダイニングに向かって歩き出した。そんな夫の態度に呆れながらも、娘の様子を見ると暖かくしているにもかかわらず布団の中で震えていた。熱を測ると40度を超えている。娘が小さな声でママ、寒いとつぶやく。私は夫の後ろ姿に薬を持ってくるからもう少し娘を見ていてと声をかけると、めんどくさそうに戻ってきた。なんだよ、ちょっとくらい一人でも大丈夫だろ。幼い子はあっという間に脱水症状が進むし、今は40度以上の高熱を出してるのよ。夫がしぶしぶと娘の横に座ったのを確認して、私は台所に向かった。冷蔵庫から薬の袋を出していると、浴室の方からザバッと水の流れる音が聞こえた。夫も娘も部屋にいるはずなのにと思いながら、私は浴室に向かった。そこにはバケツを持った夫とずぶ濡れになったまま床に横たわっている娘がいた。私の吐いた息が白く立ち上る。そんな寒い浴室の中で夫は娘にシャワーを向けて水の蛇口をひねろうとしていた。私がとっさに横たわっている娘の上にかぶさったと同時に冷水が降り注いだ。服が冷たい水を吸い込み、体を冷やしていく。私の下では娘はガタガタと震えていた。何をしているの？熱が出ているなら冷やせばいいだろ。本当に大げさなやつだ。さっさと治せ。夫はそう言い放ち、ダイニングの方へ向かっていった。夫の言葉が即座に理解できなかったが、今は娘の体を拭かなければとバスタオルに手を伸ばし、娘の体を包み込んだ。私の腕の中で娘の震えが次第に大きくなっていく。愛理？私の呼びかけにも反応がない。娘の視線は一点を見つめたまま反応がなく、意識を失っていた。もしかして痙攣を起こしてる？娘が痙攣を起こしてから10分ほど、まだ収まらない。私はポケットのスマホを取り出し、救急車を呼んだ。私は娘の様子を観察しながら衣服を温めたり、嘔吐した時に喉に詰まらせないように顔を横にしたりと対処していると、救急車が到着したので、私たちはずぶ濡れのまま救急車に乗り込んだ。夫は救急車が到着したことに驚いた様子で見つめていたが、私と目が合うと自分の部屋に入っていった。娘は熱性痙攣を起こしていた。対処法はネットで調べただけの知識だけだったが、間違ってはいなかったようだ。病院で娘の発熱の経過などを話していると、義両親と由美さんが駆けつけてくれた。何があったんだ？安行は今何をしているの？二人とも待って。マキさん、その格好はどうしたの？三人はずぶ濡れの私の姿を見て言葉を失った。実は、私が救急車で運ばれるまでの出来事を話すと、夫がここにいない理由にも納得したようだ。熱性痙攣であれば入院までする必要はないが、娘の場合は左右差のある複雑型の痙攣で、転換に移行する可能性があるからと、しばらく様子を見ることになった。私が入院手続きなどの書類を記入していると、義母から、マキさん、とりあえず着替えてきなさい。愛理の入院道具なども持ってくる必要があるでしょ。と声をかけられた。由美さんの運転する車に乗り、帰宅すると、夫は体温計を片手にリビングのソファーに寝転んでいた。なんだ、帰ったのか？なんて言い草なの？愛理ちゃんは救急車で運ばれていったのよ。姉貴まで一緒かよ。ってことは俺の実家にまで連絡したのか？面倒ごとに親を巻き込むなよな。
あんたね。そんなことよりも愛理の風邪が移ったみたいなんだよ。薬を飲みたいから水を用意してくれよ。なおも夫を怒鳴りつけようとするユミさんを制止して、私はコップに水をなみなみとついで夫に差し出した。おお、サンキュー。しかし次の瞬間、私はその水を夫に向かってぶっかけてやった。何すんだよ。大げさね。高熱を出してる娘にはバケツの水をかぶせたくせに、あなたはコップ一杯の水で音を上げるの。はあ？熱があるなら今度はバケツの水の方がいい？それともシャワーがいいかしら。早く決めなさいよ。お望みの方法で冷やしてやるわよ。そんなんで熱が下がるか？そうよね。水をかけるくらいで熱が下がるなら医者いらずよ。でもあなたはそれを3歳の子供にしたのよ。分かってるの？だって俺がそばにいるのにママばっかりで愛理が懐かなくて腹が立ってたんだよ。だってじゃないわよ。散々あなたが愛理にしてきたことを思えば懐かなくても当たり前じゃないの。俺は反省して愛理に寄り添ってきたじゃないか。そんなに一朝一夕で気持ちの整理ができるわけでもないでしょ。あのな、俺だってお前に言いたいことがあるんだよ。愛理が爪を噛むのもみっともないから早くやめさせるべきなのに、もっと厳しく教育しろよな。あなたの行動にストレスを抱えて我慢していた結果が爪を噛むという行動につながったのにみっともない？あんな癖みっともないじゃないか。早めに強制しなくちゃいけないだろ。自分の思い通りにならないとすぐにイライラするのはどうなの？高熱を出して苦しんでいる我が子にバケツの水をかける親の方がそんな癖なんかよりもみっともないじゃないの。そのバケツの水をかけたことはやりすぎた。俺が間違ってた。すまない。間違ってた？すまない？あなたのそんな言葉には全く意味はないわ。やっぱりあなたは変われない。あの時に家に帰ってきたのは間違いだったわ。私が畳みかけるように言うと夫は黙り込んだ。病院から警察に連絡すると言われたので覚悟しなさい。私は絶対に許さないし、娘のためにもあなたとは二度と関わらない。うなだれたままの夫をリビングに残し、私は服を着替えて娘のものをカバンに詰め込むと自宅を出た。夫は3歳の、しかも病気の子供に水をかけるという行為が悪質だとされ、暴行罪で逮捕された。もちろん私は被害届を取り下げなかった。そして裁判では懲役1年という刑罰が下された。私がコップの水をかけたことに対して夫は同じように暴行罪ではないのかと主張していたが、夫の被害届は受理されなかったそうだ。しかし警察からは、コップ一杯の水であっても人にかけてしまえば罪に問われることもあるので気をつけてくださいと注意されたので、心得ておこうとは思う。そんなこともあったのに、夫は離婚はしたくないとしばらくごねていた。なので離婚話はすんなりとはいかなかったが、何度かの調停を挟み2年後にやっと成立した。実刑を受けたことで仕事を失った上に、義両親や由美さん一家からも絶縁を言い渡された夫は現在も一人寂しく暮らしている。娘は大きくなっただろう、どんな様子だと尋ねてきたこともあったが、今さら父親らしく気にかけたとしても教えてあげようとは思わない。あの事件からの2年間、私は娘のペースに合わせて成長を見守るように心がけてきた。春からは小学生になる娘は今までの遅れを取り戻すようにいろいろなことができるようになった。夫と離れてからのびのびと生活できていることもあり、笑顔が増えている。娘の爪を噛む癖もだんだんと違う行動に変えつつ減らすことができているようだ。私もそんな娘の姿に勇気をもらいながら頑張っている。